産拠点の1階が浸水し、およそ1000人の従業員が外に出られず、上の階に避難していることを明らかにしました。繰り返しお伝えします。先ほどお伝えしました栃木県の本田技研の工場での死者なんですが、男性1人であることが分かりました。依然5人が行方不明と